この一番最初。そこどこか分からなくて横中中父ちゃん、精一杯強めとかしていいから。お兄ちゃんだって普通のから。あと一回。おじでみんな前にほら。
提案されたのは海を見に来たはずがなんかちょっとフラと違うかと思われたかもしれないんですけれども、今の曲は実は私が詩を作りまして、歌っていたのが一番前でちょっとちっちゃい子が踊ってたと思うんです。彼女が歌ってるんですね。フルもね皆さんご存知だと思いますけど手話なんですね。ですからいろんな形でこれがお花でとかこれが星でとか太陽でとかやってるとなんとなく踊りになるんですけれども、あと足のステップが何種類かありますけれども、ですからこの踊り1曲やってしまうと実はほとんどのフラの手が入ってますので、勉強にもなるかなと思って作ってみたんですね。ぜひ皆さんまたどこかでこれ見ることあったらああそうかと思っていただけたらと思います。